こんにちは、あっさんです。今日も DIY 始めていきたいと思います。今日はこの今触ってる1階のこのキッチンと洋間の間の壁、これをはつって広く大きなリビングにしていきたいと思います。それと左側に見えてる天井まである棚、それとキッチンの床と外側の壁、この今ピンクで映っているところをすべてはつっていきたいと思います。まずはこのキッチンとの壁、これは古さなのか、もしくはタバコのヤニなのか、ここの壁紙が薄ドブ色というか黄土色になっていて、石膏ボードとのこのつなぎ目非常に分かりやすい。これだけ汚くなってました。だからやっぱりキッチンと、ちょうどこの光が差し込むこの洋間では明るくホワイト系の壁紙にして綺麗にしたいですね。やはり素人なのでこの壁とか本当に取っていいのかっていうのを恐るやってます。なのでちっちゃなこのハンマーとかでやるのではなくって、このバールでちょっとこすってるような、こそぎ落としてるような、そんな感じでホワイト、石膏ボードを剥がしていっています。これ石膏ボードを開けてみて分かったんですけど、やはりここに大きな柱と、つがいが、貼ってあったので、やっぱここの左側の壁は結局取れないということになります。ここはそうですね、ここにもそうですね、右側にも大きな柱があるのでここも取れないので、真ん中のこの、吊り木のところまで、だからこの今取っているところだけ切れるようになります。これもこの横にで支えられているこの木も取っていいのかどうかっていうのも非常にちょっと恐るビビりながらですけどね、ちょっと剥がしていきたいと思います。いろいろネットなどの情報で調べながら、知識を得てますが、いやでもなかなかそれでも一つ一つの物件、家はその間取りやその仕様が違うので、もう本当に怖いですよね。だからもし間違ったら家がガタンと傾いたりしてしまう可能性もありますので、そこはちょっと気をつけながら恐るゆっくりとやっています。でもすごいですよね。皆さん本当にこういうネットとかがなければ、もう本当どうやって情報を得てたのかなと思うぐらい、ネットっていろいろ載せてくれているのでありがたいですね。この天井まで伸びているこの棚、食器棚なのか、これは本当に苦労しました。動画ではちょっと結構短めに編集してますけど、もう全部が壁にネジで埋まってましたし、その戸棚と戸棚までひっついてましたし、この下もうその壁にめり込ませて作られているので、これを取るのも非常に一苦労しました。でもこれを取ってしまえば本当にこの床も外れますし、向こう側の壁も、外れて綺麗になると思います。どの袋も50袋買ったのに、もうこれでそろそろ限界というか、もういっぱい全部使っちゃうんじゃないかっていうぐらいまで来てますね。あと本当 2,3 袋しかなかったと思います。続いてキッチン、こちらの床をはつっていきます。多分ここですね、穴開いてるんだろうと思って、ちょっと真ん中床を増し張りしてたので、絶対ここ穴開いてるんだと、ここから中入れるなと思って、見てました。そうしたら普通に増し張りしてるだけで床なんですよね。騙されました。なので一番ちょっとペコペコしていた床から、めくっていきたいと思います。これ実はね、この今
やってるところちょっと下がってるんですよね。なのでこれをほんと全部めくって、値段のところでちょっとレベルを調整して、最終的にまた、ボード貼っていかないといけないということですね。意外とこの薄い板を貼ってるだけだったのでびっくりしたんですけど、これでもなかなかやっぱ剥がしにくかったです。糊もついてて。でここでまた一つミスを犯してしまうんですが、またここの外側の壁を、ぶち壊していくんですけど、なぜ先に床をやったんだろうって本当に悔やみました。床張る前だったらもっと綺麗に掃除しやすかったんですけど、これをね床を張ってからやってしまったので、ブルーシートを引いてなるべく掃除しやすいようにはしております。これも壁、バールを使ってもうゆっくりやってるんですけど、もし、ハンマーとかで叩いてしまうと外壁まで一緒に壊してしまう可能性もあるので、ゆっくりしています。でやはり築49年の戸建てとなると、やはりその防水、糖質防水シートとかやっぱそういうのは全く、断熱材も入ってないので、やっぱり寒かった原因ってこういうところなんですよね。あとそれとこの外壁にやっぱりそのいろいろ少しずつ穴が開いてたりとかするので、やっぱりこういうところからなんか虫が入ったり、してたんだろうなと思いました。だからここには、さっきめくって、糖質防水シートを貼って、その前にあれですね、アリの、白アリの、害虫駆除の、薬剤を塗って糖質防水シートを敷いて、そして断熱材を入れて、その上から、石膏ボードで、ここの今のところはキッチンなので、キッチンパネル、要はもう石膏ボードとかじゃなくてもう燃えない、材質のパネルを引いて打ち付けていきます。で外から、でも分かるんだったらいいんですけど、まず内側から分かるのであれば、そのコーキング、要はその水が入ってこないようにひびがいってるところとかも、しないといけません。今これはキッチンのところにそのアルミパネルが引いてあったので、そのハサミ、万能バッサミみたいなので、アルミを切ってそれで剥がしました。壁はここだけでも結構、石膏ボードのどの袋を使いましたですね。また、ブルーシートを引き直して上の石膏ボードを剥がしていきます。これもなかなか画像では伝わりにくいんですけども、かなりですねその煙というか、石膏ボードの煙が出てるんですよね。幸いね窓が多い家なので、窓開けてるとだいぶ外には出ていってくれるんですけど、これなかなか密室なところだったらきついのかなと思ってます。今度また安いそのマスク買おうと思います。ちゃんとしたマスクを買おうと思います。これ見てください。スズメバチの巣、初期しかもできて間もないみたいな。であとアシナガバチの巣ですね。こういうのがその外壁の隙間から入ってきて、こういうところに卵を見つけるんでしょうね。もうびっくりします。もう蜂が多いから。とりあえずこれを取っていきます。そっとね、そっと、はい。問題は次のやつですよ。これ怖いですよね。これどっからこんなん入ってくるんだろうと思いますよね。だから少しそっとね、とりあえず触るのも嫌ですから。大失敗でございます。でようやく今回はここまで終わりました。
とはもう本当にまず根田の高さですね、合わせてレベル合わせて、水平器で、合わせていくのと、さっき言った糖質防水シート、断熱材など、貼っていきたいと思います。結構下も綺麗でしたね。ここにも、糖質防水シートを下に引きたいと思います。ではまた。